鍋にしようと思ったけど、結局あれにした。鶏胸肉のみぞれ煮にした。いただきます。いただきます。美味しそう。柔らかい。柔らかいよ。いいね、これ大根？大根。大根は80円ぐらいで買ってたでしょ。あれあれ。柔らかい。柔らかい。ね。切り方とかいろいろあるけど。何や、今日のめっちゃ柔らかい。柔らかい。あと鶏皮もさ、ちょっとパリッと焼いた。の一番美味しそうなやつ食べ。これね。これ。これか。パリパリ。すごい。鶏皮。これパリパリです。パリパリ。おいしい。おいしい。チンピラごぼう。チンピラ。チンピラごぼう。危ないな。あ、これは何？このちょっとわさび効いてる感じ？柚子胡椒。あ、柚子胡椒か。ピリッとしてて美味しい。あ、美味しい。このピリッとくる感じが。今液体のさ、柚子胡椒さ、結構辛いよね。結構辛いね。辛いの好きな人にはたまらんよね。チンピラごぼう。チンピラごぼう。なんか弁当って感じ。あれよね、弁当のおかず代表みたいな。こんな感じの、なんか今回味付けになった。こっちの方が好きかな。どう？おいしい。おいしい。